それでは1時になりましたので、これより約30分という短い時間ではございますが、ギャラリートークを開催させていただきます。本日はご来場くださいましてありがとうございます。私は進行役を務めさせていただく現代書道20人展事務局朝日新聞社の増内と申します。ギャラリートークの間、携帯電話はマナーモードにされるか、電源を切っていただきますようお願いいたします。また事前に許可のない方の会場内の写真撮影および動画撮影はご遠慮いただいておりますので、ご協力のほどよろしくお願いいたします。では僭越ながら、今回本日の1時からの会のギャラリートーク、皆様の向かって左側にお座りでいらっしゃるのが石飛八光先生です。ご紹介よろしくお願いいたします。僭越ながら先生のご紹介を簡単にさせていただきます。1941年北海道のお生まれで、金子王帝先生に師事されました。日展特別会員、全日本書道連盟連盟顧問、日本書道文化協会常務理事、全国書美術振興会顧問、日本私文書作家協会常任顧問などをお務めでいらっしゃいます。また毎日展文部科学大臣賞、毎日芸術賞をご受賞され、草原書道会の名誉会長でもいらっしゃいます。続きまして、皆様の向かって右手にお座りでいらっしゃるのが小西正成先生です。小西先生は1970年京都のお生まれで、20人展ご出品の吉川翔泉先生に師事されました。日展会員、日本書芸院常務理事、読売書法展常任理事、京都立花大学教授などをお務めでいらっしゃいます。また日展会員賞、読売大賞をご受賞、現代書道20人展は本年が初めてのご出品でいらっしゃいます。先生方、本日はどうぞよろしくお願いいたします。はい、今回ご来場の皆様、石飛先生の先ほどのトークのように、私などが質問を振らなくてもお二人でお話が盛り上がると思うんですけれども、広く一般の方にも書に親しんでもらいたいというご意向から、こちらの方でいくつか平易な言葉でご質問させていただきますことをご容赦ください。それではまず早速なんですけれども、日頃の書作についてお伺いいたします。普段題材はどのようにしてお二人ともお決めになるか、よろしければ教えていただけますでしょうか。まずは石飛先生、よろしくお願いいたします。あまり深く考えるということがですね、得意な方でないもんですから、なんかそこらにある詩文を選んでは書いたりすることが案外多いかもしれませんね。ただこの今回のこの20人展のような、この作品作りはね、いつも全部でこの8階の方はですね、1人5メーターなんですね。5メーター以内ということになってますけど、5メーターの作品を作るというのはなかなか大変なことなので、やはり年間通して作品を描くかっていうのをこう自分の頭イメージの中では、こういう傾向の作品、ああいう傾向の作品、大体まあ3点か4点、計画してやってますけれども、こういうのは珍しいですね。普段作品作りの時は もっと気楽にやってるんですけど、だからこれ20人って本当につらいですね。私の性格には合わないですからね。これちょっと考えようかな、もう来年あたりからかどうぞあ、じゃあ題材についてですけど、もともと字を書き始めた時とかは、やっぱりこうどういうふうな場所にどういう字が来るかとか、こういう字はなんか花があって見栄えがするかなんて考えながらやってたんですけども、随分こうもう
年を取ってきたというか若そうに見えるんですけどやっぱり年を取ってきててなるとだんだんやっぱりこの言葉を僕が選んだっていうことをまあ見ていただく方が感じられると思うとああこれこういう風なんは僕の本意ではないのになとかこんなことをあの考えてるのかと思われたら恥ずかしいなみたいなことがついつい考えることようになったのでそこら辺はちょっと丁寧にやっています。難しすぎるあの内容が複雑すぎるものに関してはとかはできるだけ避けたりとかあの分からへんような字を内容のものを書くときはまだ分かりませんって横に書いてみたりだとかっていうふうなことにしながらなんか題材を選んでいるような感じです。今先生が二十人展のことを触れられたんですけど二十人展僕はあれなんです7月の前半やったかなにお電話をいただいてあなた出しなさいよっていうことで20人展って僕やっぱり憧れの展覧会で学生の時とかねもう年明け一番に見てもう今年の書道はこんなんがいいのかと思ってこうそれ見て大学に帰って一生懸命真似したりみたいなことになったりとか今年の20人展はどうやったって言ってみんなでなんか夜通し飯とかお酒を飲みながら喋ったりとかしててなんかあれはあかんなこれはこうやなとかって言ってたんですけど実は自分がメンバーに入ってやらせてもらったら急にこう気持ちが固くなって、まあ、タイムマシンみたいなのがあったら戻ってその全部言うたこと全部消したいなと思ってこんな大変な展覧会かと思いましたですね。なんで僕7月の中頃から お伺いしてやらせていただくということになったので実際は3ヶ月ぐらいしかないんですよね。なんで作品が悪かったとしてもこれはまあねちょっとみんな1年ありますからねこの先生方は僕3ヶ月しかなかったからちょっと割り引いてもらわなあかんなと思ってるのであれなんですけどそんな感じでなんです。で、まあ、できたら言葉っていうのは意外と最近題材っていうのはそういうことを気にしているので見てもうた時にああ鬼師らしいなああ鬼師こんなことを考えとったんかこいつはこんな育ちをしとんやな日々こんなことを考えとんやなみたいなのがちょっと裏付けされるといいなとは思って考えています。以上です。すいません。ありがとうございました。いろいろなお考えがあって題材を選ばれているということが分かると思うよく分かりました。実際に題材をお決めになって作品を制作される際に何か気をつけていらっしゃることはありますか？例えば、制作環境などについてはいかがでしょうか？石飛先生お願いいたします。はい、私はですね寂しがり屋なもんですからで決断がなかなかできないんですね。優柔断もダラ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 どうしようもないですよ。それでね私は作品を作るときにはなるべくしっかりとした優しいうちのお弟子さんを何名か選びましてねそしてね手伝ってもらうんです。で手伝う条件としては一生懸命褒めること、よいしょしてくれる。そうするとね私も調子が出てくるんですよ。ほんでですから大体いつも 2,3 人の方に手伝ってもらいまして紙を広げたり書いた作品を貼ったり墨を用意したりといろいろやってくれます。その上書いたらもうどんな作品でも一生懸命素晴らしいと言って褒めてくれる。そうするとね調子が出てくるんですね。すぐその気になるっていうのはそれはありますからね。もうだんだん調子が出てくるとまたね何枚でも書き込んじゃう、そんな要領でやってます。そうですね、僕もなかなか作品、まあ、日々書いてはいるんですけどそうですねうちはそうですねまあ頑張っては書いてはいるんですけれどもあやないなこやないとこう考えながらやって例えば最後2点作品が残ったりとしたらどっちがいいかなって朝見たらこっちにしようと思って仕事行って帰ってきてみたらやっぱりこっちかなみたいな。で次の日の朝また反対かなみたいなっていうのをもう毎日繰り返してるという感じです。
あまりこう最近血液型のことで言ったら分かるんですけどね、 A 型の天秤座なので、もう超優柔不断です、僕も。もうどっちもどっちで、であの妻にたまにどっちやって聞いても、まあそさっきのお話じゃないですけど、何か言ったら機嫌が悪くなるから、どっちでも大丈夫やでって言われて、そやろうみたいなやり取りをするっていう感じですね。あの諦めが悪いっていうのは、あの自分の悪いところやなと思います。今回でももうズルコの撮影で出品し終わった後も、あれでよかったんかなとか、あのこれの方がよかったんちゃうかなみたいな感じでなんですよね。さっきのお話でなんか褒められるとその気になるっていうのは、もう僕もまるっきり一緒なんですけどもね。あの僕今言っていただいた、あの二人でご一緒させてもらってる先生がいるんですけども、その先生は僕はほんまはのめあの褒めて伸びるタイプなんですけど、あのご指導いただいてからもう何だろう30年ぐらい経つんですけど、あの褒めて僕が伸びるってことをまた気がついてられない感じなんですよね。でももうちょっと僕があの伸びしろがあるとしたら、もう皆さんが褒めてもらうってことやってます。はい、その気になっちゃうので、はい、お願いいたします。すいません。ありがとうございました。今大西先生から優柔不断というお話がありましたが、今回あの二重認定の方には作品、大西先生は4点、石飛先生は3点出していらっしゃくださっております。このようなに書かれた作品を最終的に選ばれる際はどのようにお決めになりますか。じゃあちょっと先に大西先生からよろしいですか。話が違いますよ。あ、でもあの、まあ、あの今少し話させてもらったみたいにこう壁に貼って、あの会えない会えないと考えています。でもうほんまに往生際が悪いので、もう貼ってもうこれ出すって言って引用して、もうすぐさま氷河さんに持っていくっていう前、あと1枚だけ書こうとか、まあ、そういう時に限ってなんか神谷さんがこんな紙入ったでって言われて、あ、ちょっとこれで書いたら絶対うまいこといくのにみたいな。で得てしてこう、まあちょっと話が外れるかもしれないですけど、こんな作品こんな感じでこんな風に書いたらこうなるなって先にイメージできてから書き始めると、イメージ先行になっちゃってなかなかこうそれに寄っていかない苦労とかがあったりとかするんですよね。なので未だにここに並んでるんですけど、あの最後選ぶのちゃう方を選んでたらもっとどうなってたんちゃうかな、こうやったんちゃうかなっていうふうなことが、まあ、未だによくあるんですよね。なんでもしかしたら見ていただいた作品でもいいのが我が家で貼ってあるかもしれないということをしていただいて、特にあの上で出してるちょっとちっちゃい作品があるんですけど、あれはもう学校行く前、あ、職場に行く前に 2,3 枚書いてできたと思って行って、あの帰ってきて夜寝て朝起きたら大丈夫だったかなと思って、もう一回朝書いてっていうのをずっとこうなんか何日もやった経験があって、僕は思い入れが強いんですけど、僕の思い入れの思ってたような感じには仕上がらなかったっていう感じかもしれないですけどもね。なんかそんなんでいつも苦労してるし、いまだにこうグズグズ言うてるって感じです。はい、すいません。私も 2,3 ヶ月、夏から書き始めますけどね、仕上がるのが9月の半ば過ぎかな、本当は9月の半ばが締め切り、表具屋さんに送らなきゃならない日だと思うんですが、 10月の初めぐらいになっちゃうことが多いんじゃないですかね。何しろあの大変です、この二重認定はね、何ヶ月もかけて苦労して仕上げてます。今回も張り切って書いたんですけども、だんだん大きくなっちゃって、そうするとお手伝いさんがメジャーで測っててね、これ5メーターオーバーしてますよ、これ入りませんよ、でこれはもう3分の1切ってくださいとか、もう1点って、もう1点はこれ飾るわけにいきません、出品できませんなんて減らされて、結局3点だったんですよ。本当はね、あの減らしたやつがいい作品だったんだよな。あらね、傑作だと思うんでね。もう一点本当は出したかったんですけどね、寸法がねちょっとねオーバーだって言われて、それであの残念ながら出しませんでした。本当はそれを見てもらいたかったなというふうに思いますね。そんな幻の一品があったとは、それを
それよりも素晴らしい珠玉の作品が今8階の方で展示されておりますので、まだご覧になってない方はぜひお帰りの際にご覧になってお帰りになられてください。そういったご尽力があって悩まれて選ばれた作品なんですけれども、今年の二重認定についてお伺いいたします。大体夏頃から描き始められるということでしたが、構想や実際の制作にはやはりどのくらいの期間をかけられるのか、いつ頃制作を始められるのか、特に苦労や工夫された点があればぜひ教えてください。失礼します。ありがとうございます。はい、先生夏頃からとおっしゃっていただいたので、あんまりこう時間は言い訳にならへんなと思ってはいるんですけど、先ほども言った通りで電話をかけていただいて出品が決まってからほんまになんかもう超プレッシャーでなんかね、もう締め切りがですよ、もうオープンの日ですよって言うて、まだできてませんって言ってパッと目覚める夢を見たりしたんですよね。ほんでもう出品して表現屋さんに渡して、もうこれでいく、図録もの構成も見たって言ってから、高島屋の1階から階段を上がってなんぼ行っても会場に着かへん夢を見るんですよね。もう根性ないでしょ殻が大きいだけなんですよね。もうそんな感じであれなんですけど、まあ何ていうかな、もし僕の場合ね、もしかしたら今年で出品が終わっちゃうかもしれへんからと思うと、まあ何ていうかな、思い残すことないようにしたい、今できることっていうのはどういうものかっていうのをいくつかこう整理して、でもまあその中でもまあいろんなことを考えて出すんですけど、いやいや好きな順番でいこうみたいなことにして、今やれることの一番好きな順番でやって、で紙とかも好きなので、紙もいろいろあやないこやないって言って、やってる時は楽しいんですけどね。でまあ出来上がってどうやろう、もうこれもしかしてこうあまり出来が悪かったら19認定になってしまうのではないかみたいな感じとかも言って、そしたら知り合いの人たちが大丈夫よって言ってくれる、そういうそんな感じでもう夏から今まで過ごして、でオープンして会場行ったらまたに出品者の皆さんも、まあね、多かれ少なかれ皆さん同じ経験をしてされてるんやなと思ったんですけど、大丈夫よってみんな言うと思って、今日ここに座らせてもらってるって感じです。はい、すいません。いやもう秋はね、秋から冬はすごい忙しいですね。この日展があれは11月か日展があるでしょ。それからうちの方は現代展っていうのと草原の現代展があるし、それその他に一つ二つあるし、そしてこの二重認定があり、和光展があり、急遽堂がありというね、もうまあ指や六つもあるね。このね秋からねこちら大忙しなんですよ。もう珍しくちゃんとね家にいてね作品描いたりして毎日のようにね作品描きをやったりね、いろいろ本当に忙しいですね。もうちょっとこうばらまかれるといいんですけどね、展覧会またそういうのなければ描かないしね。やっぱりこの秋のこの忙しさっていうか、このおかげでなんとか持ってきてるっていうかな、うん、そんな感じがしますね。はい、ありがとうございました。お忙しい中でこう試行錯誤されながら作品を制作されてい るとよく分かりました。ありがとうございます。そのような中で制作された、今年の第68回の現代書道二重認定の作品について、特に見てもらいたい作品、思い入れのある作品がございましたら、その作品についてぜひご解説いただけますでしょうか。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。僕二重認定の会場の一番最後にあるの方にある4点で屏風と掛け軸、あ、大丈夫掛け軸とやってました。
屏風を、まあ一生懸命描いて、なんかせっかく体も大きいから、自分のしっかりした運筆をちょっとこう示したいと思って描いたんです。あ、先生、やっていただいてます、ありがとうございます。で、その前のやつで一回、こっち側のやつはなんかね、あれなんですけどね、これ僕ね、江戸時代の白隠っていう人の、書画が好きで、でなんか僕の最初で最後唯一の拙い論文があるんですけども、それが白隠の面壁だるまって言って、壁に向かって修行してはる白隠、だるまさんの絵をすごいこう抽象化して描いてるものでね、名品があるんですけどね、いくつもあるんですけどもね、それ大好きで、それが絵なのか実は書なのかっていう風なのをちょっと論じた文章を書いてて、でそれが実はそういう形によく似た形なんです、だっていう字が。でちょうど大東文化大学に先生がおられて、その先生がいろいろ助けてもらって論文を書いたという、その一番自分としてはこうなんか大変やった時期のことをあったので、こういう機会だから、その先生向けてオマージュというかと思って、これは出そうと思ってやってるんですよ。でもその先生に分かってもらったらええなと思って書いたんですけど、やっぱり分かってほしいと思って、僕自分の写真が横っちょにあると思うんですが、あの後ろに面壁だるまをかけてあるんですよ。なんであれを見てもうて、あれ見てもうたら、ああそういうことねみたいなことで、でね、もうちょっとだけいいですかね。今のやつの表具のね、一文字っていうのが紫陰金っていうやつを使ってて、これめちゃめちゃいい綺麗なんですよ。もうそれだけ見といてください。はい、次のページの緑のやつは、これもなんかこれだけはね、唯一一番最初に書いたやつなんですよね。何度も書いたんですけど、最初のやつが一番いいなと。で、じゃあ後書いたことを書いたっていうのはあまり価値のないことかもしれないですけど、一番最初に書いたやつが良かったなっていうのを確認するために書くって感じやと思いますね。もっと上等の紙とかいっぱい書いたんですけどね。でもこれもまあいい紙やと思います。これも周辺にね、緑の陰金っていうのを使ってて、これもいい綺麗なんですよ。よう見ててください。絶対見てください。はい。一番最後のやつは、これはね、こんなだらしないんですけど、なんかちょっとインテリに見せたいっていうところもやっぱりあったりとかして、米仏っていう人のなんか石徳にね、なんか台北の故宮にある、お手紙があるんですけど、そこにこう「いかんなんちゃら」って書いてある面白い場所があるんですよね。でそれをそのまま持ってきたいなと思って、あの文章とやったんですね。八苦楽天が、道林和尚に仏教ってどういうことですか、の真理はどういうとこですかって聞いたら、悪いことしたらあかんで、いいことしなさいってことですよって言うたっていうんですね。ほんでそんなもう3歳の子供でも分かることやないかって言ったら、80歳の大人でもできひんことやないかって言うたやり取りがあって、それを書いてあるんですよね。でこれもなんかね、ちょっと割に変わった切れを使ってて、七宝柄っていう柄で白がで刺繍されてるんですけどね、なんか破れ七宝ってやつらしいんですけどね、はい、志田先生に褒めてもらったんですよ、さっき、はい、中身と違って周りを褒めていただきました、はい、こんな感じでございます。以上です。すいません。いやありがとうございます。そうか、私の3点、はい、これだ、これをちょっと、はい、画報人、我人に会うと、人間が大好きですってね、人間に会うと、それからいろんなことを教わると、それをお付き合いを大事にしていきたいというようなことであります。これが結構これね、もっと大きかったんですよ最初、調子に乗って書いちゃって、でだいぶカットして、だんだんカットしていって、この大きさになりました道元法師の言葉で、
こちらはですね、中川和正さん、画家のね、中川和正の和正さんの文章なんです。で、美しいものというよりも生きているもの、これが大事じゃないかと。ただ綺麗であればいいっていうもんじゃないんだと。たとえこう乱れてても汚いものでも、いかにこれが生きているかという、そういうことの方が大事なんだというような文章をね、書いてましたんで、この文章今までたびたび書いてきておりますが、好きな文章だったんですから今回書かせてもらいました。この一番左の小さな可愛らしい作品です。この道しかない、春の雪降る、種田三等花の句なんですけれども、こうミニ作品ですけれども、こういう可愛らしいのもいいかなと思って、優しい気持ちで書きました作品はどうなったか以上でございます。先生方ありがとうございました。今年出品されている作品がどのようなお気持ちで、どういったところが注目なのかということが、ありがとうございます。はい、先生がいろいろ先生方がこだわりを持って制作された作品たちなんですけれども、本日ご来場の皆様へ本展に限らず、ショーをどのように楽しんでほしいか、見方などぜひ先生方ならではのご助言をいただければと思います。大西先生、いかがでしょうか。なんか打ち合わせ取って準備が途中で逆になってしまって申し訳ない。これは自由に見ていただくのがやっぱりいいと思ってます。なんかもう僕も昔若かったんですけども、なんかその時はなんかこちら側が書いたものを分かってくれる人だけ分かってくれたらええわみたいな感じでやってたんですけど、なんか難しそうな文章読んでたら、まあ作家がいて鑑賞者がいて作品があって、そこで芸術って完成するっていう、まあその通りやなと思ってます。ほんで例えば見ていただいて、それこそね、あれです、なんかまあよく言う話あれなんですけど、こう花が咲いてて綺麗な花が咲いてるなって言いますけど、これ実は綺麗な花っていうのはなかなかなくて、実は花が咲いてるのを見て綺麗に感じるっていう風な話なんですよね。なんで美とか美しいなと思うっていうのは、これはそのものにあるわけではなくて、こう見てるその人たちに生まれるってことなんですよね。なので僕の作品を見ていただいて、あ綺麗やなと思ってくれはったら、これはその人がそれに対して美しいって感じてもらったし、それ美しくないなと、大しくないなと思ったらそれはそれでいいし、でもそれが活動という芸術活動やなと思います。で見ていただいて楽しんでもらったらいいし、そうでなかったもええし、それは単純にその人の中に美が生まれたか生まれてへんかだけの話なので、自由に見てもらっていいと思うんです。ただまあ例えばこれはこうやねとかああやねとかっていうふうにこう話してもらったり、そのことについてちょっとこう頭の中でまとめてもらったりすると、それが基礎となってまた次の鑑賞になっていって、って割にこうどんどんとこう鑑賞の幅が広がっていったりだとか、そしてそれが作家に返ってくることによって、作家がまたこう自分の芸術表現の幅が広がったりだとかっていうことやなと思ってます。なので芸術活動というか、そういう芸術のものっていうのは、なんか作家が作ってるんだけれども、完成させるっていうのは、まあ鑑賞者と一緒に鑑賞させていくもんやなと思うので、まあ大西ちょっと私が育てたろうと思って見てもらえると、なんかちょっとこう気休めになるので、ぜひともそんな感じで末永く見ていただけたらなと思っております。よろしくお願いします。今年の2月の半ばから3月いっぱいまで約1ヶ月間、四国のですね、徳島の方でですね、徳島県立の文学書道館という素晴らしい美術館がありまして、そちらが20年になるって言いますかね、建築されて、そこで記念のそのいろいろな催しが行われまして、声をかけていただきまして、私は
1ヶ月間の個展をやりました。で、過去の作品の中からも気に入ってる作品を何点か、美術館の学芸員の皆さん方が選別してくださって、それで、陳列してくれるという作品もありましてね、それらを全館使ってやったんですよ。いや、1ヶ月間ってちょっとくたびれますね。その影響かね、つい最近まで足腰が痛くてね、歩けなかったの。今日は調子がいいです。仕事がなくなってくると調子がいいんですけど、いやでもね、この1ヶ月間のためにね、足腰が痛くて歩けなくてね、参りました。そろそろもうダメかなと、諦める時期なのかななんてことを考えましたけれど、まあでもこの1ヶ月間の中で過去の作品、個展に出したりいろんな展覧会に出品したりした作品も何点か選びました。大きい作品が16メーターぐらいかな。富士山を描いたのはこの天井ぐらいで、その端から端ぐらいまでの作品が一番大きかったかね。そんな作品が2点3点、ちっちゃい、こんなちっちゃい作品もありましたけど、結構面白かったです。皆さんに見てもらいたかったなと、ちょっと残念だったな。作品集はありますから、その作品集もですね、だから島谷先生がその漢字仮名魔人の書、ね、漢字仮名魔人の書、近代史文書について何十ページかな、大変力作というか批評を書いていただいたりなんかしてますんで、機会があったら立ち読みしてください。まあそんなこんなで出品したんです。1ヶ月間ね、なかなか充実した時間を持つことができました。でもね、その時に考えました。やっぱり過去のね、過去の作品はね、大体もう一回出したらね、うちに帰ってきたらもう押し入れのどっかに詰め込んじゃってほとんど見ないんですね。ところがね、そういう古い作品も一度の中にこう展示しましたらね、やっぱり反省材料がいっぱいありましたね。いろんなことを考えさせられました。いい機会を作ってもらいました。徳島のね、美術館で1ヶ月間いろいろなことを考えさせられましたね。やっぱり過去の作品もね、見たくないんだけども、古いのもね、嫌なところばっかり目について嫌なんだけども、その古いやつもね、やっぱりね、見るっていうのは大事ですね。それをつくづく感じましたね。以上です。ありがとうございます。先生方にもいろいろなお悩みがあったりしながら続けられているとのことで、ここにお集まりの皆様方は書道愛好家の方や書の道を志す方もいらっしゃるかと思います。もしくは今日こういったお話を伺ったり、20人展の作品をご覧になってもう一回書に触れてみたいと思われる方もいらっしゃるかと思います。ぜひそういった方々に先生方からご助言であったりとかメッセージがあればよろしくお願いいたします。石飛先生、いかがでしょうか。ほらもう簡単よ。自分が自分を褒めてやる。自分は天才かなと。今日書いた作品は最高傑作だぞ。よく頑張ったぞと褒めてやってください。そしたらまた勇気が出て、力がついて、楽しく続けていけるんじゃないでしょうか。私はね、密かにそれ、毎日自分を褒めてやるように、家内にもそれを頼んでます。やっぱり褒めてもらうというのが一番いいみたいですね。そうやって、頑張っていっていただければいいんじゃないかなと思ってます。もうまさにその通りだと思います。楽しむことが大事だと思います。なんかもう締め切りがあるしかなとか、なとかって思ってるのは、
対あれなんですけどよりもまあもう積極的に楽しみに行くというか面白がるってことはとっても大切やなと。それって作品にも出るし、なんか次のやる気にもつながるなと思うんですよね。ぜひともなんか見ていただいて、まあまあ、いろんなことを考えていただいたり感じてもらったりして面白いなとか、まあ、来てよかったなとか次あの人どうなってはんのか見てみたいなみたいな感じでこう各自がいろんなこう楽しみ方をしてもらえると展覧会も、どんどんと面白いものになっていくのかなと思います。あまり難しく考えすぎひんっていうのが僕一番いいことやなと思ってるんですよね。はい、ぜひともそんな感じだと思っています。ありがとうございました。大変励みになるメッセージをありがとうございました。大変名残惜しいのですがお時間となりましたので以上で石飛先生と小西先生のギャラリートークを終了とさせていただきます。石飛先生、小西先生ありがとうございました。ありがとうございました。先生でよかったです。